パカーン。シマエナガパタパタ。当たったのはこれ。ここにゼンマイがついてます。お、ちょっと動いてる。ちょっと生きてる。昔ながらのゼンマイいいよね。シマエナガちゃん動きます。おお、この感じ、あの曲いけるかも。ミュージックスタート。シマエナガちゃんのカプセルトイちゃん、ゼンマイ回すと羽ばたくよ。金400円入れて回したよ。2回回してゼンマイ回して大乱闘。ヘイ